本日の編み物ジャンキーはチェンソーマンの大好きシーンを編み切るよ。契約だ。私の心臓をやる。代わりにデンジの夢を私に見せて。このシーンで泣いた同士挙手。てか最近作った犬用ポチタ帽子と並べてみたけど、待ってエグいんすけど可愛すぎる。もう一度言わせて、可愛すぎるの。欲しいけど世の中になさそうだったから作ってみたけどどうかな。てかさ、あなたたちはどんぐりとか集めたことある？私は食べたこともあるよ。ちょっと待って、いやー、もうほんま可愛いのなんなんですの。もしかして私って大天才？この可愛さに余熱原子が瞳孔鉢開いて溺れ死んだらすまん。